こんにちは、双子パパの森田です。ボブルスというところから出ているアニマルホームズ、これは椅子でしょうかね。子供がハイハイして、捕まり立ちをするようになってきたので、これを買ってみました。日本では何でしたっけ、ボーネルンドという会社から販売してます。じゃあ後でこれ、取り出して一緒に子供たちと遊んでみます。テイトちゃん、リズちゃん、どうですか、新しい椅子は。こちらはゾウさんの形をしたアニマルホームです。こっちはアリクイの形をしているアニマルホームです。中に小さい椅子台が入っていて、これが取り出せて中をハイハイして歩けるようになってます。これでいっぱいつかまり立ちして、大きくなっても遊ぼうね。